はい、てなわけで赤城の千本桜を見てきたわけです。で、ここから出て次は大沼に向けて行きたいと思いますので、今回行こうとしている道はなんか細い道でナビでも案内されないような道を行こうかなと思っています。そっちの方が近そうなので、大丈夫だと思うんですけどね。ナビとかって基本的に細い道にあんま通さないじゃないですか。なるべく大きな道通そうとかするんで、バイクだから大丈夫かなって感じですよね。じゃあ次は大沼なんですけども、その大沼付近にある適当な飲食店で昼食を食べようかと思いますので、そこまでの道のりを行きましょうか。ここも30分ぐらいで着くような感じなので、あっという間かと思われますが、ここがナビで通さない道。あとはひたすらまっすぐ行けば、はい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 、こう言いたかったんですよ、私は。なんかナビがずっと標準のルートに戻そうと言ってますけど、もうここまで来たんだから案内してくれよ。なんでだろうね、ナビで全然この道を通さないんだよな。危ない道なんかな、やっぱり。ナビがうるさいんですけど。もう案内してくれよ、このまま。帰りはちなみに違う道を通って帰ろうかなって思ってるんで、一応2度美味しいみたいな感じですかね。よっほー。なんか道がちょっと良くなってる気がするな。土砂崩れでもあったのかな。舗装されてたかな。こういう道じゃないとね。すげえな。どっちだ、こっちでいいんかな。ちょこっちじゃない、こっちじゃない。全面通行禁止。ちょっと待ってね。はい、戻りましょう。通行止めでした。なので、この人も止まってんね。通行止めなので戻るので、一旦カメラは切ります。もったいないんで電池がね。はい、無駄なドライブをしてしまいました。こんな日もあるでしょう。無駄に疲れたわ。とりあえず一般道で行きましょうか。天気もだいぶね良くなってきたし、いいんじゃないですか。
戻る感じか。見てる。おお、浮いた、今浮いた。ゆふー、あんま調子乗ってるとな、事故るからな。結構風がな、強いな。風が吹いてる。あと26分、30分ぐらいかかっちゃうわけだな、まだまだ。長いね、道のりが。寒い。山の上だから寒いよ。ああ、事故ってますね。怖い怖い。風が冷たいな、風がもう。雪もまだちょっと残ってるしな。
すぐ着きそうな感じだな。あと7分。寒い。風が冷てえ。そろそろ限界だ。ここか。おお、やべえ、寒い。ここら辺か。